はい、それでは今回は、Google Chrome のダウンロード方法と、あとは、Google のアカウントの確認ですね、Google のアカウントの確認もしくはログインということについて、話していきます。それではまず Google Chrome ダウンロードしてください。で、Google Chrome のダウンロードはですね、簡単です。Google Chrome と、Google か Yahoo で、どちらでもいいので検索していただいて、Google Chrome で、検索すると、こういうような、Google ダウンロード、Chrome をダウンロードというのが出てきますので、こちらを押していただいて、インストールを押していただく。はい、そうしますとですね、ダウンロードが始まっていきます。で、ダウンロードが終わったら、大体こういう風になりますので、これをこういう風にここに入れていただくというような感じになります。で、今回僕は Mac ですので、Mac の方法ですが、基本的には Windows も変わりません。ちょっとだけ方法は変わりますけども、要は Google Chrome というこのアプリをですね、こうパソコンの中にインストールしていただきたいというようなことです。で、Yahoo を今までずっと使っていた方も、これを機に Google Chrome を使いこなすというようなことをしていただきたいので、ぜひ Google Chrome をダウンロードしてください。はい。それでですね、なんで最初に Google Chrome をダウンロードするかというと、Google 内にある Google スプレッドシートというのをフルに活用していきますので、基本的には、メモ、これをすごく面倒くさくてやりたくないという方もいらっしゃるかもしれませんけども、それでもできることはできますけども、基本的には使っていただいた方が効率よくできるということです。で、ビジネスにおいて効率を上げるということは利益も上がるということなので、ぜひやってみてください。で、これですね、Google Chrome をダウンロードした次は、Google のスプレッドシートというものを作っていきます。次はですね、スプレッドシートではなくて Google の、ログインですね。 Google ログイン、 Google ログインって入れると、Google アカウントっていうのが出てきて、こういうような画面になると思います。で、このような画面だったら Google アカウントある人はもともと持っている人はここで入れてもらってログインしてもらうと。で、次アカウント作成、持っていない方は一からアカウントを作ってください。アカウント方法は簡単です。ここにですね、こういうふうに、名前を入れてもらって、どんどん、こう適当でいいですね。生年月日、では間違ってますね。これは同じものを使っている人がいるということで、ダメになってしまいましたので、新しく、これもダメですね。それからこれ候補とかありますので、この候補を
で、こういうふうにやると、もうすぐこういうふうにですね、Google のアカウントできますので、Google のアカウントできたら、これで完了になります。で、これで開始するんですね。はい、これで、Google のアカウントができました。で、Google のアカウントですね、Google アカウントに登録すると、基本的に Google と、Google プラスという、ブログとかにも勝手に登録はされますけども、その辺は、今は全然設定とか、しなくていいです。この辺もですね、とりあえずは設定しなくて大丈夫なので、このまま進めていきます。それでは今回はありがとうございました。